どうも、彼女募集中の師匠です。前回、ヨッシーさんに習った焼きそばを3分で作っていきたいます。お願いします。まず何があるっけ？キャベツですね。豚肉は3枚ですね。3枚肉を切っていく、ね、まあね、前回も美味しかったんで今回も作れるんじゃないかと。美味しい。これ3分しかないんでね。もやしもあるんで、皿に麺を10枚そしていって、火つけてないし中火でね、油をそばからだ。はい、この動画が面白いと思った方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。